バローショッピングセンターでお買い物の皆さん、おはようございます。また V ドラッグでお買い物の皆さん、おはようございます。幸福実現党でございます。今日はこの場をお借りしまして幸福実現党の街頭演説をさせていただいております。どうぞよろしくお願い申し上げます。さて皆さん、2日前の3月11日、5年前、東日本大震災が起こった日を数えますと5年の月日が経ったということでございます。東日本で被災された方々にはご冥福をお祈り申し上げたいと思います。新聞やテレビで聞くところによりますと、1万数千人の被害者が出て、そして避難生活による心労、その他の被害者を含めますと、実に2万人強の被害者が出た、大変未曾有の災害になったと言えるかと思います。今でも福島第一原発の周囲、では実に10万人以上の方がご自宅に戻ることができない、このような生活を続けていらっしゃいます。皆さん、このことをどうお考えになるでしょうか。これから幸福実現党の考えの一端をお話しさせていただきたいと思います。今、避難生活を送られている方、実は民主党の時、民主党政権の時に決められた値でもって避難生活がいまだに続いております。1ミリシーベルトという値の数字を持って除染活動をしなさいと。できなければ避難生活が続きますよということになっております。私たち幸福実現党は実はもうすでに福島は安全なんだということを全国でお訴えしております。なぜか、実はこの日本人で日本の取られている1ミリシーベルトという値、これはいかにもヒステリックな騒ぎの下で決められた値なんです。100ミリシーベルト以下の値ではむしろ健康にいいという学説もあります。1ミリシーベルト、じゃあ全国の平均は何ミリシーベルトなのだと考えたときに、全国では 1.4 ミリシーベルトなんです。ですからこの高山においても1ミリシーベルトを超えているかもしれません。平均が 1.4 なんだから超えている可能性だってあるわけです。しかし福島においては1ミリシーベルトを除染しなさい、これをクリアできなければ帰ることもままならないということですから、いかにおかしいこの基準値が取られているかということは誰が考えても分かることでございます。
安倍首相はいつまでこの民主党のでたらめなこの数字を取り続けるのか、いつまで福島の方々を苦しめれば気が済むのか、これをまず私たちはお訴えし続けてまいりたいと思うんです。お隣の国韓国ソウルでは福島の20キロ圏内の被爆量のおそらく10倍以上の放射線があるんです。しかし長年そこで暮らして住んでいらっしゃいます。トルコの6倍の年間被爆量、トルコは年間6倍の被爆量をという数字が上がっておりますが、平均寿命は大変長生きな地域であるということも分かっております。どうしてこんなことになってしまったのか。先日丸川環境大臣が1ミリシーベルトに科学的根拠はないんだということを少し発言しまして、すぐ撤回されました。あれはいまだに本心だと思うんです。日本の平均が 1.46 ミリシーベルトであるのに1ミリシーベルトまで除染しなさい、何千億もの税金を使いなさいということはあまりにもおかしいですから、幸福実現党としましては福島安全宣言を出させていただき、速やかに10万人の方々が帰宅できて、そして除染に使われている無駄な費用は被災された方々のインフラ整備に使うべきだと思いますし、復興の一助として使うべきお金だと、そう考えております。民主党政権から続く反原発の流れは科学的根拠に基づかない風評被害を呼んでおります。安倍首相は東北の風評被害を払拭しましょうということをおっしゃっております。そして小泉進次郎議員、今日もニュースでやっていましたが、福島の風評被害、これを払拭すべくリンゴでできたお酒を試飲されておりました。しかしもっと大事なことがあるんです。この除染の基準、これをしっかり科学的意味のある数字に直す。日本全体の平均の値より少ない値ですべからく除染してからじゃないと暮らすことができない、こんな不条理を許していては自民党が風評被害を呼んでいるようなものなんです。どうか皆さん、東北の野菜や果物買ってあげてください。全く値的には安全な地域なんです。今日は東日本大震災から5年が経ち、その一端としまして除染問題についてお訴えさせていただきました。これにて幸福実現党の凱旋活動を終わりたいと思います。今年の夏にはこの地域でもポスターが貼られておりますように、幸福実現党の釈良子という女性の党首が立つ予定となっております。
どうぞなお一層のご支援を賜りますことをお願いいたしまして、今日の凱旋活動を終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。失礼いたします。ありがとうございました。失礼いたします。